みなさんこんにちは、かっちゃんです。キャベツということで、今日は春野菜をたっぷり使ったレシピということで、今日は春キャベツを使いながら、ちょっと意外なんですけど、キムチをキャベツで簡単にパパッと春キャベツで作る浅漬けキャベツキムチを作っていきたいと思います。それでは早速作っていきましょう。春キャベツ 700g の芯の部分を切り落とし、少し大きめにざく切りします。ではこのね、今回芯の部分も春キャベツで美味しいので食べれるので、ちょっと細かめに刻んでいきます。こういうちょっと硬い部分も細かめに切っておいてください。キャベツを切り終えたら、塩大さじ2を少しずつ揉み込みながら加えていきます。はい、では塩を揉み込んだら30分から1時間ほど置いておきます。はい、ではキャベツを置いている間にヤンニョムジャンタレを作っていきます。りんご 60g の芯の部分を取り、皮を剥いて、にんにく2かけの皮を剥き、生姜1かけの皮を剥いたらすりおろしていきます。材料をすりおろしたら、粉唐辛子大さじ4、だしだ小さじ1、蜂蜜小さじ2。ではあとここにナンプラーがあれば、ナンプラー魚醤とか入れるといいんですけど、ちょっと今回売ってなかったので、オイスターソースとレモン果汁で代用していきます。これはオイスターソース大さじ1とレモン果汁大さじ1/2、ナンプラーの場合は大さじ 1.5 加えてください。材料を混ぜ合わせたら、水大さじ3に米粉小さじ2を溶かし合わせ、600ワットの電子レンジで30秒加熱し、米粉にとろみがついてきたら一旦取り出し全体を混ぜ、さらに10秒加熱し全体をよく混ぜていきます。ダマなく混ぜ終えたら、先ほどの調味料を少しずつ加えて混ぜていきます。本場ではもち粉とかをね、使うことが多いみたいなんですけど、日本ではね、米粉が買いやすいので、今回米粉で作っていきます。つなぎの海苔の代わりなので、もし米粉がない場合はご飯に少しお水を加えて潰すような感じで海苔状にして使ってみてください。ではこんな感じでヤンニョムジャンタレの完成です。はい、では今30分経って、かなりキャベツもしんなりして、こんな感じで水気が出てきたら、塩を水できれいに洗い流していきます。水できれいに洗い流したら、水気をしっかりと絞っていきます。水気を絞り終えたら、細ネギ 30g を3センチから4センチ幅程度に切って加え、合わせておいたタレを入れて混ぜていきます。はい、では最後いりごまを大さじ2ほど加えて混ぜていきます。では混ぜ終えたら、こんな感じで春キャベツで作る浅漬けキャベツキムチの完成です。で、これこのままね、ご飯にのせていただいたり、そのままでね、全然お酒のおつまみとして食べれますし、作り置きしておく場合はタッパとか保存容器かなり色移りするので、ラップを敷き詰めてキムチを入れて保存して、だいたい1週間くらいを目安に食べきるようにしてみてください。ではあと今日はサムギョプサルっぽくねして食べようかなと思うので、サンチュとを一緒に巻いて食べようかなと思います。はい、ではこんな感じで春キャベツたっぷり浅漬けキャベツキムチの完成です。
で、まあこんな感じにできました。はい、では今回は春キャベツをたっぷり使った最強のご飯のお供、浅漬けキムチを作ってみました。それでは本日はおもとさくらんぼチューハイで乾杯。乾杯。くー、スプリング。じゃあ早速いただきましょう。今回は旬の春キャベツをたっぷり使いながら浅漬けキムチのリクエストを実はいただいてて、ずっとねやりたいなと思ってたので春キャベツを使いながら作ってみました。じゃあまずね、そのままでいただきます。いただきます。キムキム。うん、旬の春キャベツを塩もみすることによってすごくかさが減るんですけど、程よく食感が残りながら甘みがぐっと詰まるので、見た目結構赤くて辛く見えるんですけど、辛さの中にもキャベツの甘みがあるようなすごく美味しいキムチに仕上がってます。漬けダレは粉唐辛子を入れて、ちょっとこう小さいねお子さんには辛いかもしれないです。私はすごくね程よい辛さでピリッとする感じがすごく美味しい漬けダレで、ほんとこれだけでお酒のあてにもなりますし、ご飯のおかずにもなるようなレシピになってます。ちょっとこう辛さがね苦手な方は粉唐辛子半量にしていただいたりして作ってみたり、本来ナンプラー使うんですけど、ない場合はオイスターソースとレモン果汁で代用して作ってもすごく美味しく仕上がりますし、出汁が最悪ない場合はガラスープなどで代用して作ってみてください。米粉と水を溶いて糊状にすることによってキャベツにしっかりタレが絡むので、そのままで使うよりもすごく全体に味がくっと染み込んで、ほんとだれないのですごく食べやすいと思います。ちょっとこのね仕上げに入れた煎りご飯も香りが立つので、ごまをすごく好きな人がたっぷり入れたりとか、お好みで入れることによってすごく香ばしさが増して美味しく仕上がると思います。ギョプサリますね。うん、結構しっかり味もあるので、まあ、豚肉もこれ全然味付けしてないんですけど、野菜でこうお肉と一緒に巻いて食べてもすごく美味しく食べられます。なんかうち的にまあご飯にもめっちゃ合うんですけど、本当野菜の食べ方はめちゃくちゃおすすめです。じゃあちょいマヨをねかけていただきましょう。うん、ちょっとこうマヨネーズをかけて辛さマイルドにして食べてもすごく美味しいですね。じゃあねご飯で最後いただきましょう。ご飯やな、やっぱご飯やな。でまあ本当キムチなのですごくご飯にも合うので、このままご飯と一緒に食べてもすごく美味しく食べられます。今回の分量で少しこれタッパー1個分くらい多くできるんですけど、まあ、いろんなものに使えるので作り置きして豚肉と一緒にね炒めて豚キムチしてもすごく美味しいですし、まあ、チャーハンとか作る時にキムチチャーハンとかにもできるので、ちょっと食べきるのは不安な方は半量で作ったりとか、まあ、たっぷりこう作ろうかなって方は今回の分量でぜひ作ってみてください。なんかね、私ちょっと白菜で作ったキムチよりこれの方が好きだから、ほんと春キャベツで作ると美味しいです。なんか甘さがあるからかな、すごく口当たりも良くて、この程よい食感と、まあ、すごく美味しいんですけど、もしね白菜で作りたい場合は、多分リクエストいただいた方も白菜だと思うので、ちょっとこう白菜水気が多くて塩もみするとかさがかなり減るので、だいたい 800g、900g 白菜の量を増やしてぜひ作ってみてください。うん、はい、ということで今日は春キャベツをたっぷり使った浅漬けキャベツキムチを作ってみた動画でした。春キャベツのこの程よい食感と甘さを存分に味わえるようなキムチで、塩もみしてあとは調味料に和えるだけですごく簡単なんですけど、ご飯が進むような美味しいレシピだと思います。本当は豚肉とねこう一緒に食べたりとか、そのままねご飯にのせて食べるだけでもすごく美味しく食べれるレシピですので、気になる人で作ってみてはいかがでしょうか。じゃあご視聴ありがとうございました。この動画が美味しそうだなと思った方はグッドボタン、レシピ動画も更新してますのでチャンネル登録もよろしくお願いします。シャバダバイキムー。豚キムチライス優勝。